出ます川田さんです。お願いいたします。投票ぜひよろしくお願いいたします。私は昨年の11月にですね、赤羽会館で沖縄連帯の集いというのをやりました。その関係で辺野古基地の問題をですね、先ほどお話しされた方ありますけど、私は本当にもう腹が立ってしょうがないので、ぜひ皆さんにお話しさせていただきたいと思います。昨年の8月に前住地の尾長さんが修正に対して9月に新しい知事を選ぶ知事選挙が行われました。その中で玉城デニーさんという前自民党の自由党の衆議院議員の方が、沖縄の県知事選史上 最高と言われる38万票を獲得してですね、相手候補に圧倒して勝利しました。で、今度の知事選挙の最大の争点は辺野古の基地の是非だったと思うんですね。辺野古に基地を作らせるのかどうか、そのことが問われたんですけども、その中で玉城さんが圧勝したということは、明確な県民の意思が示されたと思うんですね。ですから本来まともな政府だったら、アメリカに向かって沖縄ではもう明確に県民が辺野古の基地に反対しているから諦めてくださいというのが筋だと思うんですね。ところが今の日本の政府といいますか、安倍政権というのは全くですね、沖縄の人たちをバカにしてといいますか、どんなに沖縄の県民が拒否しても何が何でもやり通すんだということで、全く県知事選の結果を無視したと思うんですよね。で、その言い分がですね、普天間基地の危険性を除去するためだと、そのためには辺野古に基地を作るしかないというふうに言うんですけど、もともとですね、普天間基地というのは人がたくさん住んでいた地域なんですね。で、沖縄戦の後みんな収容所に入れられている間にですね、米軍が勝手にですね土地を奪って、その後に作ったのが普天間基地なんですよね。ですから普天間基地の危険性を除去するんだったら、今すぐにでも閉鎖をしてですね、沖縄の県民に土地を返すべきなんですよね。それと辺野古の基地を作るということは全く関係ないの話なんだと思うんです。で、その中でですね、昨年の12月ですね、辺野古にですね、土砂を投入するという暴挙を行いました。県民に寄り添うというようなことをですね、言いながらも、やってることは全く寄り添うどころがですね、県民を本当に足蹴にするようなひどい行為だと思うんですよね。さすがにこれに対してはですね、沖縄の人たちだけじゃなくて、全国に沖縄のきれいな海に土砂を投入するようなことは許せないということで、怒りが広がりました。毎日新聞、朝日新聞、読売新聞、共同通信、すべての世論調査で大体5割から6割の方が土砂の投入には反対だということを明らかにしてます。これはもう沖縄だけじゃなくて、国民全体がですね、土砂の投入だけは許せないというふうに、その怒りが広がっていると思うんですよね。これは日本だけじゃなくて、ハワイに在住していらっしゃるロブ・カジワラさんという方がですね、アメリカのトランプ大統領に向けてですね、2月24日の県民投票までは土砂の投入を停止すべきじゃないかということで、署名をですね、電子署名っていうんですか、呼びかけたんです。で、当初これ10万人の目標だったんだけど、もう昨年ですね、すでに17万5000のですね、署名があっという間に集まったんです。それだけこの土砂投入に対する怒りがですね、広がっているという
ことなんですよね。それでこの土砂投入に対しては2月の24日に県民投票っていうのがやられます。これはあの辺野古の土砂の投入をの是非だけを問うという非常にシンプルな県民投票なんですよね。でこれに対してですね、沖縄のいくつかのあそこ41の市町村があるんですけど、その中のいくつかですね、議会が反対したということを理由にして、市長がですね、県民投票やらないと言ってる方が何人かいらっしゃるんですよね。しかしですね、沖縄の県が県民投票をやるというふうに決めたらですね、市長はですね、議会が仮に反対したとしても、職権でもって県民投票を実施すべき義務があるんですよね。ですから何としてもですね、この県民投票は成功させないと沖縄の県民一人一人が持っている権利をですね、奪うことになると思うんです。そしてこの県民投票で圧倒的な結果をですね、出して辺野古の土砂の投入をストップさせることができればですね、これはあの辺野古基地建設反対の運動が大きく前に進もうと思うんです。それと来今年の4月には統一地方選挙がありますし、7月には参議院選挙があります。ですからこの辺野古基地を推進するような勢力に対しては厳しい審判を下していく必要があるんではないでしょうか。私たちは沖縄の問題をですね、自分たちの問題として捉えて、今こそですね、沖縄と連帯の活動を強めていきたいと思いますし、皆さんもぜひですね、できるところから沖縄の連と連帯するような取り組みにですね、起こしていただければということを訴えましてですね、私のお話とさせていただきます。どうもありがとうございます。今の川田さんの話を聞いていて、やはり12月14日の日に土砂投入をしたことによって、もうすでに既成事実ができてしまったから後戻りができないっていうような状況をあえて政府が作ることによって、この県民投票を阻止しようとしているのではないかというふうに 思ってしまいますよね。でもやっぱり沖縄の方は、元旦から1000人以上の方が基地周辺に座り込みをしているなど、やはりまだ諦めていません。私たちも辺野古新基地建設反対という声を諦めずに声を上げ続けていきたいと今強く強く思いました。それでは続いてのスピーチは、いつもカメラを抱えてこの北区アクションに応援にかけ